ちごミルクのゴミ拾うポイ捨てしのきはののくりな世界You know it's okayもう一度せいでも何度でも追い出せ解いてどこまで Far away ハス出すとする活動俺はどこのカスなの承知連れてせれさく全員で逃げ出す誰もゴミ箱しらす通りゃんせ誰かさんの真似を女性だからの持ち腐れ能動性遅れてくるんで預かるさんがまた転んで手を振って結んでまた開いて目を背け飲み終えたイチゴミルク今日も書き出す日々のリリックいいのかなグッバグバ分別捨てないで希望いいのかなグッバグバ分別捨てないで希望小耳に挟むシルク聞くずシスルガラジュバットフィヨフィギュ分別をするでしょ楽がいたか潰す寄せ集めホムクルスちゃんと伝えや臨時を響く今日も書き出す日々のリリックいいの